今日は2026年1月24日土曜日です。今日皆さんと一緒に見ていきたいのは、まさに本日日本の政界で起きた一つの大きな地殻変動、そしてあるベテラン政治家のドラマチックな船出を記録した資料の数々です。今回のテーマは原口一弘議員と新党友国連合の誕生。巨大な流れにたった一人で抗うことから始まった壮絶な数日間の物語を紐解いていきましょう。はい、今回の資料はですね、原口議員本人が行った記者会見の記録、それからこの政界再編の動きをリアルタイムで追っていた複数の YouTube チャンネルの書き込みですね。野党第一党だった立憲民主党がなんと与党の一角である公明党と合流するっていう、本当に驚きましたね。中道改革連合なる新党を結成するという激震ですよ。その中で原口さんがなぜ孤立し、一度は失敗を宣言しながらもいかにして新党を立ち上げたのか、その舞台裏がかなり克明に記されています。資料を読むと本当に映画みたいな展開ですよね。一度は完全に潰れたと思われた新党設立の夢がなぜどのようにして実現したのか、まずはこのドラマが始まるきっかけとなった政界再編の衝撃から見ていきましょうか。物語の幕開けは多くの人が耳を疑ったニュースでした。野党第一党の立憲民主党と連立与党の公明党が合流して中道改革連合っていう新党を作ると、資料でも両党の政策は多くの点で真逆だっていうふうに指摘されていますよね。そこが最大のポイントです。特に国の根幹に関わる3つのテーマで両者の立ち位置は全く異なると強調されていますね。まず原発。立憲は即時ゼロを掲げる脱原発派、はい。対する公明は再稼働を推進。なるほど。次に安全保障。立憲は専守防衛の堅持、これ以上の軍拡は認めない。はい。公明は防衛力の抜本的強化。そして憲法。立憲は5編で公明は改憲に前向き。まさに水と油です。憲法と国の形を決める上で最も重要な部分で正反対を向いているわけですね。資料からはこれを乗り越えるための具体的なビジョンとか理念のすり合わせが十分に行われたっていう記述は見られますか？いえ、そこが重要な点でして、資料を読む限りそうした政策論争とか理念のすり合わせに関する記述はほとんど見当たらないんですよ。むしろ資料が分析しているのは、これは理念の政治と数の政治の衝突だということなんです。公明党の代表が会見で、我々の5つの旗印のもとに集まってもらうと発言したことも記されていて、そんな発言が。事実上の吸収合併、つまり選挙に勝つための数の政治が全てに優先されたと読み解けるわけです。つまり政策の一致よりも選挙での勝利という目的が優先されたってことですか？実際に立憲民主党の衆議院議員148名のうち144名がこの新党への合流を決めたっていう数字は、その数の論理の強さを物語ってますね。そうです。140人の議員は次の選挙で生き残るための数の政治を優先した。一方でこの巨大な流れにノーを突きつけたのが原口議員だった。彼は理念の政治を貫こうとしたわけです。この一件は現代の政党政治が抱える根本的なジレンマ、つまり理念を貫くことと政権獲得のための現実的な選択との間の緊張関係を象徴していると資料は指摘していますね。その巨大な流れに信念をかけて異を唱えたのが原口議員だったと。彼は記者会見でこの合流の決定プロセスがいかに不透明だったかをかなり強い言葉で批判していますよね。石垣島での公務から帰ってきたら自分の党が事実上なくなっていたっていうのは衝撃的な言葉です。はい。党員やサポーター、地方組織に何の説明もないままトップダウンで全てが決まってしまったことへの怒りが伝わってきますよね。資料によるとですね、彼は当初この決定に反発する仲間たちと30人規模で新党を立ち上げる構想を持っていたようです。30人、それが本当なら一大勢力ですね。でも結果的にそうはならなかった。資料を読むと当初同調するかに見えた議員たちが一人また一人と去っていく様子が描かれています。これって単に彼らが心変わりしたっていうことなんでしょうか？資料が示唆しているのは立憲民主党の執行部による相当な圧力とか寝技があったんじゃないかということなんです。ある YouTube チャンネルの書き込みでは、原口さんのもとに多くの同僚議員から本当は君と一緒に行きたいんだが圧力がかかっていて動けない、すまないとか、うわ家族のこともあるんだといった謝罪の電話やメッセージが相次いだとされています。それは生々しいですね。つまり表向きは多数決で決まったように見えても裏ではかなり強引な引き剥がしが行われていた可能性があると。ただちょっと意地悪な見方をすれば、これは単なる圧力のせいだったんでしょうか？あるいは原口議員の政治的な読みの甘さとか人望の問題を指摘するような記述はありましたか？鋭い指摘ですね。資料の多くは原口さん側の視点で描かれているので、圧力があったっていう論調が強いのは事実です。ただ別の資料ではより客観的な見方もされてますね。そこではこの合流こそが野党が政権を取るための唯一の現実的な道だと考える議員も多くて、原口さんの行動は理想主義的で立派だけど結果的に野党の足並みを乱すものだと捉えられていたっていう分析も紹介されています。なるほど。裏切りとか圧力っていう単純な話ではなくて、政治家それぞれの現実とか正義がぶつかり合った結果だったわけですね。そしてその中で孤立無援になりながらも彼は新党友好連合の設立を宣言する。でもこの時点では彼に続く議員は松松義口ただ一人。
新党設立には現職国会議員が5人必要だっていうのに。ね、まさに絶望的な状況です。ここで一つ重要なポイントを解説しておく必要がありますね。お願いします。そもそもなぜこの国会議員5人という数字がこれほどまでに重要なんですか？ 4 人じゃダメなんでしょうか？そこが政治の仕組みの面白いところで、資料によればこの5人というラインを超えると法律上の政党として認められて様々な権利が発生するんです。最も大きいのは政党交付金、つまり国から活動資金が支給されること。ああ、お金ですか？ええ。さらに選挙における候補者の擁立とかテレビ討論会といったメディアでの扱いも格段に有利になる。単なる政治団体から公的な影響力を持つ政党へと変わる、まさに天と地ほどの差があるわけです。なるほど。だからこそ執行部も必死で5人揃うのを阻止しようとしたし、原口さん側も必死で仲間を集めようとしたんですね。資金も影響力も全く気がうっと。その攻防の結末が本当にドラマチックで。そうなんです。新党の届け出期限が迫る中、原口議員は自身の X、旧 Twitter でこう投稿します。政党要件を満たすことができませんでした。私の力不足です。しかし決して諦めませんと。この投稿には支援者からも悲鳴に近い声が上がったと記録されていますね。誰もが万事休すかと思った。しかしここからが奇跡の始まりでした。ええ、その敗北宣言とも取れる投稿のまさに翌日です。事態は180度転換します。届け出の締め切り時間、本当にギリギリのタイミングで新たに3人の議員が参加を表明して、滑り込みで5人の要件を達成したんです。まさにミラクル。支援者たちが神はいる、涙が止まらないと熱狂したのもわかります。資料ではこの劇的な展開を原口さん自身の経歴と重ね合わせて分析していますよね。彼は過去に黄病のがんを克服して肋骨を8本も折る大怪我からも復活してきた。ピンチをチャンスに変える男なのだと。はい、これは単なる幸運ではない、正しいものが勝つようにできているんだとか、なるべきしてなった結果だという支援者の声も紹介されています。彼の国民と真摯に向き合うという覚悟、その一途な姿勢が土壇場で仲間たちの心を動かしてこの奇跡を呼んだのだと資料は分析していますね。まさに奇跡ですね。そうなるとがぜんこれだけのドラマを経て集まった5人が一体どんな旗を掲げるのかが気になります。単なる既存政党へのアンチテーゼなのか、それとも全く新しいビジョンもあるのか。資料から見えてくる新党の姿はどんなものでしょう？新党友国連合が掲げる基本理念は大きく3つですね。日本独立、日本再興、日本救済。非常に力強い言葉が並んでいます。まず日本独立、これはかなり大きなテーマですけど、具体的には何を指しているんでしょうか？資料によると、これは他国の顔色を伺ういわゆる従属からの脱却を意味しています。その象徴的な政策として不平等な地位協定の見直しを真っ先に掲げているんです。資料では特に日米地位協定が念頭にあるとされていて、例えば日本国内で米軍関係者が事件を起こした際に日本の司法権が及びにくいといった国家の主権に関わる問題を解決すべきだと強く主張しています。なるほど。外交や安全保障における日本の自立性を高めようというわけですね。では2つ目の日本再興は、これは主に経済政策に関するものでしょうか？その通りです。そしてその核心に据えられているのが消費税の廃止。これは非常にインパクトがありますね。消費税廃止、これはまたかなり大胆な公約ですが、資料にはその代替財源とか実現可能性について何か踏み込んだ記述はありますか？資料はですね、財源論よりもまずなぜ廃止かという理念を強調していますね。彼らは消費税を最も弱い立場の人を最も苦しめる税だと断じています。そしてこの政策は単なる減税ではなくて、日本経済を内側から立て直すための起爆剤だと位置づけているようです。資料によれば、長引くデフレから脱却できない最大の原因が消費税による需要の抑制にあるという経済観が根底にある。財源については別途議論が必要としつつも、まずはこの経済認識を国民と共有することが最優先だと訴えていますね。経済を冷え込ませている根本原因を取り除くのが先決だという考え方なんですね。そして3つ目の日本救済、これはどういった内容でしょう？これは国民の命と健康を守ることを最優先課題とするという理念です。特に資料の中で大きく取り上げられているのが mRNA ワクチン接種後の超過死亡の問題についてですね。その問題ですか？国が因果関係不明として十分な調査を行っていない間に看過できないリスクが広がっているんじゃないかと、市民団体が集めたという膨大な記録をもとに徹底的な検証と被害を受けた可能性のある人々への救済を求めています。独立、経済、そして命、非常に明確な3本柱ですね。ところでこの友国という党名なんですが、少し強い響きにも聞こえます。これにはどういう意味が込められているんでしょうか？資料によると、これは新都と稲造の武士道に出てくる言葉に由来しているそうです。単に国を愛するという意味合いだけじゃなくて、国を憂い一人一人の人間の尊厳を大切にするという深い意味が込められていると説明されています。そして興味深いのはこの理念に共鳴している支持層なんですよ。支持層ですか？はい。資料によればこの新党の支持層の実に7割が10代20代の若者と女性で占められているそうです。その多くがインターネットとか SNS を通じて原口さんの活動を知って支持を表明している。
若者の支持率がほぼゼロに近かったと言われる立憲民主党の状況とは実に対照的だと分析されています。それは面白いですね。既存の政治に失望した若い世代が彼のぶれない姿勢とか分かりやすいメッセージに何か新しい可能性を見出しているのかもしれませんね。巨大与党に対抗するはずだった最大野党がその与党の一部と手を組むという大きなうねり。その中で同僚たちの離反や見えない圧力に苦しみながらも土壇場で奇跡的に仲間を集め新たな船を漕ぎ出した原口久馬議員。今日見てきた資料はその壮絶な数日間の記録でした。ええ。政策や理念の違いを超えた今回の政界再編が資料の一部が指摘するように単なる選挙のための野合とか数合わせに終わってしまうのか、それともこの友国連合のようなある意味で純粋な理念を掲げる動きが既存の政治に幻滅した人々の新たな受け皿となって無視できない力を持つことになるのか。今回の出来事は我々に多くの問いを投げかけていますね。まさに日本の政治の分岐点になるかもしれない一日でしたね。たった5人で始まったこの小さな船がこれから日本の政治という大海原でどのような航路をたどるのか。今回の話があなたがその行方をご自身の目で見つめていく一つのきっかけになればと思います。